はい、どうも、しがない数学徒です。今回は対面授業がある日の一日ということで動画撮ってきました。初のルーティン動画ってことで、ずっと動画回してたんですけど、なんか YouTuber やってるなって感じで楽しかったです。それではどうぞ。寝起きを自撮りするっていうね、 YouTube やってないと絶対しない行為をねやってるんですけども、9時起床です。まあ遅いっちゃ遅いんですけど、まあ2時からのね授業が対面なんで、それまでに起きれば問題ないっていう感じで、まあゆっくり起きました。で、朝食は家にあったパン食べてます。最近はね、ちょっと贅沢して定食屋さんとかに朝食食べに行ったりすると、朝から結構幸せな気分になれるのでおすすめです。で、朝食を食べ終わったら to do、 今日やることを書き出すっていう作業を毎日やってます。これやっとくと結構毎日にねメリハリがつくというか、何をやれば一日をね満足していいかっていう指標が決まるんで、これか書いておくとメリハリがつくかなっていう印象です。で、大学に行くまでの余った時間にね、サブチャンネルを撮るっていう YouTuber の鏡のようなムーブをしてますね。大学に着いたということで、授業までねまだもうちょっと時間があるので、図書館で勉強して学食でお腹を満たしてから2時の対面授業に臨みたいという、そういうね面構えをしてますね。で、これが岡大の図書館です。まあ結構綺麗な感じで、まあ見た目もおしゃれで個人的にすごい気に入ってます。で、数学の蔵書もまあ普通にたくさんあるんで、まあ他の大学どれぐらいあるのか知らないけど、まあ十分だなって思えるくらいあるんで満足してます。で、幾何の本を3つ選んで持って行って勉強しました。で、まあ結局1冊ね、多様体の本しか開かなかったんですけど、まあ楽しかったからね、いいっていうことで。お腹空いたんで学食に向かいます。で、これが岡大の学食で、マスカットユニオンって名前がついてるんですけど、で、他にもう2つ学食があって、ピーチユニオンっていうのと、ピオーネっていうのがあるんですけど、もういかにもね、岡山の特産品ゴリ押しで、岡山大学館をね、アピールしてきてますね。で、学食のレシートに、その栄養素がね、載るんですよ。何キロカロリーで、赤、黄色、緑が何グラムかみたいなの載るんですけど、なんか、めっちゃ緑意識して買ったのに、緑が1しかなくて、しかも1300キロカロリーもあるって、これほんまなんかなってちょっと疑いたくなる量なんですけど、でも買ったものはねもう食べるしかないので、もぐもぐね食べてます。で、数学の専門の授業入りました。でもこれはね動画撮るわけにはいかないんで、まあ普通に授業受けました。で、こっからがねお楽しみでね、2人で岡山駅前のボルダリングに行きました。僕は初心者なんですけど、友達は結構何ヶ月もやってるみたいなんで、友達に教えてもらってます。ボルダリングやると次の日絶対にね腕が筋肉痛になって、なんか運動したなって気分になるし、まあ、軽くダイエットにもなるんじゃないかということで、楽しいしね、おすすめです。で、この後バイトがあるんで、まあ、早急に帰らないといけないということで、ボルダリングはね1時間ちょいやって、まあ、早急に帰りました。で、ゴール触ったんで僕の勝ちなんで負けたか明日までに考えといてください。ご飯食べ終わったんで、まあ、YouTuber としてね、編集をやっていこうと思います。で、まあ、早急に帰ったと言っても、ちょっと時間があるんで、まあ、こういう時にね、YouTuber をね、こういう時に編集をしとかないと、ダメだというところで、編集をしてます。で、バイトはもちろんね、撮ることはできないんで、バイト行って、お風呂入って、一日がね、終わりに向かっているという感じですね。はい。一日終わりました。眠くなったんで寝ます。一日終わり。バイ。